の喫煙コーナーをご利用ください。トイレの設備は各車両にございます。7時1分発徳島行きです。発車まで5分ほどお待ちください。お待たせをいたしました。7時1分発普通列車徳島行き。葉の浦、南小松島、二軒屋方面徳島行き。終点の徳島まで各駅に停まってまいります。普通列車の徳島行き、まもなくドアが閉まります。閉まるドアにご注意ください。徳島行き途中止まりますのが阿波中島、西原、葉の浦の順に止まります。葉の浦が7時12分、南小松島7時24分、二軒屋7時42分、終点徳島7時49分の到着です。列車の方は2両をつないでおります。車内は禁煙です。列車の中でご堕落はご遠慮ください。トイレの設備は各車両にございます。携帯電話は他のお客様にご迷惑となりますので、車内で通話の方はご遠慮ください。ご協力もお願いをいたします。次は阿波中